この辺りは大崩壊前の面影がある。それで騙しているつもりか。くらえはっていっせよとくらえはっどうだ、いいものだったか。見破った。これなら最後尾から攻めた方がいいかもな。落ちるなよ。すまない、今行く。深いな。今行く。
この霧の中を突っ切っていけってか。迷子にならないといいが。一旦ここで休憩を取ろう。ああ、これか。握り飯って言ってな、携帯食の一種だ。まあレブナントが飯を食ったところで何の意味もないんだけどな。血に乾くことはあっても腹が減ることはない。でもだからこそ食うことに意味がある。戦って血をすすって殺されて生き返ってまた戦って、俺たちの日常は簡単に言えばこの繰り返しだ。ただその度に忘れちまいそうになる自分が人間だった頃のことを。もし俺が人間だった頃のことを完全に忘れちまったとしたら、それはもう俺じゃない。俺の姿をした何かだ。外見はレブナントでも中身はロストと変わらない。それじゃ意味がないだろ。俺はレブナントになる前軍隊に所属していたんだが、任務ではいつもこいつを食っててな。まあ思い出の味ってやつだ。クソみたいな毎日だったが、忘れちゃいけない大切な仲間がたくさんいた。大してうまくもないんだが、この味はあいつらの顔を思い出させてくれる。つまりこいつは俺が俺らしくあるために欠かせない心強い相棒ってわけだ。準備完了だな。そろそろ行こう。この先に血類の泉がある。方向感覚を失うなよ。この霧だ。一度はぐれたら二度と合流できないと思え。どうする？触ってみるか？霧が濃い。空洞の規模もつかめないな。想像以上に視界が悪いな。移動しづらい。どうだ、いいものだったか？ここは早めに抜けてしまいたいな。
ここは早めに抜けてしまいたいな。気をつけろ。手強そうだ。ロストだ。近いぞ。ころで死んでたまるか。移動しづらいな。ここから登れそうだな。あ、いたな。貴重な物資だ。ありがたくもらおう。移動しづらいな。高台から周囲の様子が分かれば。これで盤石だな。それは貴重だな。これで到達した高台の目印になるな。
ここは早めに抜けてしまいたいな。どうだ、いいものだったか。ランタンか。目印に覚えておこう。常に互いの位置を確認しておく必要があるな。すまない。兵所を抜けたか。すまない。畜生、そこら中化け物だらけだ。ここから早いとこ逃げ出さねえと。それは貴重だな。先手を取るか。これでくらえ。このランタン、誰かの探索の跡か。
動しづらいな。まるで迷いの森だな。あれだけ多いと毒をもらいかねないな。貴重な物資だ。ありがたくもらおう。何かあるな。この場所では不利だな。大したものだ。ここは早めに抜けてしまうてね。せよ食らえていさあ。ここでは回避が難しいぞ。これなら移動しづらいな。狭いな。
大切な仲間なんだ。見過ごすわけにはいかないだろ。おい、それは。ここは早めに抜けてしまいたいな。貴重な物資だ。ありがたくもらおう。移動しづらいな。今行く。移動しづらいな。
少し待ってくれ。大砲からな化け物に食い殺された俺たちはそれは貴重だな。はあ正気かよヤクナ。ひとまずは休めるな。